行くぞ先生。痛みを知れ。痛みは世界を成長させる。言ってもわからんなら容赦せんぞ。避けられはしない。何をしようと無駄だ。かわしきれるか。しまいにしよう。行け。しかばしか。やったの。おとなしくしろの。せい。終わりだの。せい。これで反撃するのは今だよ。ジュース。受けられはしない。2体同時ならどうだ。受けられはしない。2体同時ならどうだ。高っ。はいかんな。よし。おとなしくしろ。逃げても無駄だ。どうした。もう終わりか。やられたか。口寄せの術。おい、ガバケンさん。これをやる。時間を稼いでくれ。終わりかの。やるな。口寄せ。口寄せか。だがこの勝負わしの勝ちよ。ガバケンさんは戻れ。俺だ。千人戻れ。いない。遅いの。なんだ。久しぶりじゃな、ジライアちゃん。頭に姉さん、どうかお力添えを。では行きます。先方ゴエモン。
ましおったか。全員だ。肩をつけましょうぞ。超大玉螺旋甘く見るなよ。終わらせる。まずい。肩現実じゃ。肩現実じゃ。やられたか。あんたにこんな現実があったとはな。長門。僕はただ二人を守りたい。どんなに痛みを伴うことがあったとしても。なぜお前がこんな風に。さよならだ。終わったの。さすがリンネガン、しぶとかったな。こんな場所にお呼びしてすみませんでしたの。あとはゆっくり休んでくだされ。わしもこの葉へ戻って。油断はするなとあんたから教わったはずだが、ジライア先生。小僧、大丈夫か。どういうことじゃ。ペインはまだいたというのか。わかりません。さてと、ペイン陸道、ここに見参。バカな。6人?6人もおるんか。よう見てみ。さっきやっつけた3人もおるがな。なんじゃと。術か何かで復活させたとでも言うのか。完全に死んだやつを3人も生き返らせる術やこうあるかいな。ペイン、お前は一体何者。ペイン、それは俺たち6人全員を指し示す呼び名だ。お前は、その顔はヤヒか。なぜお前が死んだはずじゃなかったのか。俺にヤヒコの面影を見た。やはりかつての死だけは。なぜだ。なぜお前がリンネガンを持っている。どういうことじゃ、ジライアちゃん。かつての弟子の一人があの中にいます。ただその子はあの目を持ってはいなかった。なんじゃと。ずいぶん昔のことじゃ。
思い違いだったということはないのか？いえ、リンネガンは間違いなく長門が宿していた。この記憶は誤りではありませぬ。じゃあなんじゃ、リネガンには本物と偽物があるとでも言うんか？いや、さっき戦った奴らの動力は並のものじゃなかった。おそらく新しく出てきた奴らの目も偽物ということはないじゃろう。どうした？偽物。改めて考えると、初めに見たあの男も長門であるという証拠はどこにもない。いや、むしろわしの知る長門とは違和感がある。もしわしがただ勘違いをしているだけであの長門が偽物だとしたら、そうだとしたら、今目の前にいる6人の中にはおい、どうした？本物はいない。ジライアちゃん。何をこそこそと話をして今さら策でもあるという。だがどんな策を講じたところで結末は変わらぬ。我らが前ではどのような策も通じない。お前たちにはただの死。小僧、体が言うことを聞かぬか。そうか。頭と姉さんは逃げてくだされ。おい、何を言うておる？ダメじゃ。ジライアちゃん一人でどうにかなる相手ではない。二人には綱手のやつにペインの情報を届けていただきたいのです。何の情報もなしに帰ったんじゃあいつに怒られ。ジライアちゃん。何、わしもすぐにこの葉に戻りますので。まさかジライアちゃん、さっきの。そうか、そういうことか。しかしじゃな小僧、お前一人で到底かなう相手では。母ちゃん、行くぞ。とジライアちゃんの言うことも一理ある。奴の情報をこの葉まで届けることこそ今最も優先すべきこと。それにな、ジライアちゃんはすでに覚悟を固めておる。小僧、まさかお前。そうだ、実は姉さんに折り入って頼みがありましての。わしがこの葉に戻ったら久しぶりに姉さんの手料理をいただきたいのですが。小僧、おお、任せておけ。うまいもんたらふく用意して待っとるで。ありがたい。これで思い切り戦えるというもの。ジライアちゃん、では行ってくだされ。必ず戻ってくるのじゃぞ。ありがとうございました。カエルを逃がしたか。これで心置きなくお前とやれる。この状況でまだ強がるか。お前はわしが始末する。光がかすむ。千人モードでチャクラを使い切り、奴の子まさに満身創痍とはこのこと。だがまだほんの少しでも指先が一つ動く力が残っている限り、わしは諦めるわけにはいかんのだ。さすがは我が師。この状況になっても気迫は衰えないか。
だが結果は変わらない。あんた結果なんぞいくらでも変えられる。諦めずに前に進む気持ちがあればの。そこまで大口を叩くのならば変えてもらおう。このいかんともしがたい絶望的な状況を。戦える。往生際の悪い。そこまでしてせめてよ。おおだけでもそううまくはいかない。数多すぎる。それでは俺はやれぬ。クソ立ってられん。いかん、目がよくここまで粘った褒めてやる。だがクソ、気が遠くなる。わしは死ぬのか。わしはまっすぐ自分の言葉は曲げねえ。俺はほかげになるまで絶対死なねえからよ。ナルト。賢いってのはそういうことなら俺は一生バカでいい。そうだった。ナルトよ、お前はどんな時も諦めなかった。ならば死であるわしが、お前の死であるわしが諦めるわけにはいかんの。しぶとい。もう諦めろ。